Hey yo! キャンツマシです。実写動画お久しぶりになると思うんですけども、皆さんに一つ謝罪をしないといけません。キャンツマシ、先日ねこちらのようにツイッターにて宣言したんですけども、体調不良や、一日中予定が詰まった時、グラチャで勝てなかった時などなどいろいろ詰めまして、俺の弱さも出まして、こっちが俺の YouTube のチャンネルなんですけども、動画どんくらい出したかと言いますとね、12章がですね、1 2 3 4 5、という結果でね、あと25本足んない。今ね11月の最後の日なんですけども、今ね25本出せばまあ OK なんですけど、思ったね、コツコツやんなきゃダメだと思ったより、まずグラチャゲが勝てなかった。そこがまずね問題で、グラチャゲが勝てなくて、だからこういろんなデッキ使わないとと思ったんですけど、あんまり別にそんなデッキもなかったというところで、ちょっと難しいなと思ってね、もうちょっとこうやんなきゃいけないなってところで、まあ、12月こそは達成してとりあえずね、年内終わらせたってところで、甘かったね。でも11月途中から放棄しちゃったんで、まあ、そこがね、まずまあ、おっぱっぴーって感じなんですけど、でね、まあ、こうなることは分かってたんですよ。俺の弱、メンタルというか、その自分の弱さ的にね、思ってたんで、罰ゲームをするっていうのね、罰ゲームをするっていうのを、こちらに出してあると思うんですけど、出してて、で罰ゲームいろいろあってて、ドズルより先に寝るまてん、天ぷらさんに見つく、36時間生放送、絶対にキャベツしか食べちゃいけない、スギーデイズ、1週間挨拶はるはるん、チャイン日本一周、アイコンこれにするとかね。これは多分ね、公式のツイッターのあれ的に多分ダメなんで、右腕を切り落とす、髪の毛上から見て Windows みたいにする、髪型を持ったことで、今日髪の毛切ったばっかなんで、アウトっす、これは。カラオケボックス、アンパンマンのマーチみたいな感じ、いろいろあるんですけど、いいねが多いやつを、まあ、上から4つか5つぐらいやろうかなと思っていて、で、まず一番いいねが多いのが、これ。アイコン、パン、これにすると。無理なんで、ヘイヨー、女児パンツ最高、はい、ごめんなさい。っていう感じでね。つらい。そして次が19、天ぷらさんに3つ。天ぷら。天ぷら。徐々に行こう。あ、徐々に行こう。また DM で話しましょう。そして、何 ?1 週間。挨拶、ハロハロヌ。ズーマルさんって方がね、YouTube やってるんですけど、それをね、今からちょっと見たいと思います。ハロハロヌ、ズーマルです。今日の動画は、クラッシュロワイル、私ハンマーに行くことができたので、そのリプとあとハンマーに行って、ということで、ハロハロムーン、ケンツメシです。が12月の1週間の挨拶になり得ます。はい。そして右腕を切り落とすはさ、違うじゃん、右腕切り落とすは違うんで、アウトで。髪の毛を上から見て Windows みたいにするも、まあ、無理な話なんで、ここら辺に Windows のやつを書いて、自社動画出すときを作ろうかなっていう感じの、そんくらいで、よろしくください。ということで、何が言いたいかっていうと、まあ、12月動画ね、本当に最初からガチでやっていきたいかなと思うので、グラチャで12章動画を30本がね、きちい。けど、やるしかないのかなって、まあ、その目標の設定はちょっとまた変えたいんですけど、宣言したことやりたいんですけど、まあ、でもやりきりたいよな、12勝30回か。で、どうしようかなと思ってて、まあ、いろいろ考えてるんですけど、まあ、もしその良さげな目標だったら概要欄に貼ってもらえるといいと思うんですけど、まあ今はプロの活動もなくて YouTube の方に時間が使える状況なので、まあやっていきたいかなと思うんですけど、まあその目標が達成できなかったらって感じでやるんですけど、とりあえず現状はまあそのグラチャで12
12勝30本月間出せるってところはまずやっていきたいかなとは思ってるので、まあ、他に、ね、いい案があったらまた出してくださいって感じなんですけどね。そんな感じで、この1週間ヘイヨーが使えないってのが一番しんどいよな。なんでハロハロムーンだっつって、よく見に行ってるミガティブの配信者だったんで仲良くさせてもらってるんですけども、天ぷらさんに貢ぐか、ジョジョ園か、前ジョジョ園食べたいって言ってたしな。まあということで、そういうことがこのね11月実はありましたよっていうところで、まあ皆さんに謝罪というところで、やらせていただきましたということで、まあ明日ね、明日世界大会があるんで、まあその世界大会皆さんぜひぜひ見てほしいというところで、まあ剣詰め師も幕張まで、見に行きますので、ぜひその時ね来る方はコミュニケーション取れればいいかなというところで、まあ久しぶりの実写動画だったんですけど、まあこんな感じで、12月から頑張るぞって新規ってのね動画この11月の最後にズバンと出してやっていきたいと思います。もうね、俺は意志が弱い、意志弱つめしなんで、こうやってね発信していくことで達成していきたいということで、今年ね、2018年はしっかりと目標を達成して締めくくりたいと思います。ということで、まあこんなね実写のまあクソ動画に、なっていくと思うんですけど、今後ね挨拶が変わってたりとか、急にここに Windows 書いてたりとか、なんかテンプレに見ついてたりとかしたら、まあ、刺してくださいで、右腕が切り落とされたらね、それはそれでって感じなんですけど、まあそんな感じで、ね、また次回の動画でお会いしましょう。おつめし。